南米中東部、今回はサッカーがやたら強い小国ウルグアイの映像をお伝えする。今日は水上バスでウルグアイに向かいたいと思います。バモノス。さあ、まずはアルゼンチンを出国します。さあ、これからウルグアイ行きの船に乗りましたが、わ、すげえ、これ何、免税店、船の中にお店があったり、テレビ、食堂なんかがあります。サッカーやってる。よし、船ってすごいですね。第11カ国目ウルグアイの前に、ウルグアイについて少々。人口350万人、スペイン語でウルグアイ。国土の 90% が牧場で、アルゼンチンと同様に牛肉の消費量が世界トップクラスです。あまりイメージがないこの国ですが、実は生活、政治、治安の面で南米の優等生であるチリに次いで2番目に安定している国で、世界で最も生活しやすく緑が多い国というランキングでは第9位にランクインしています。ウルグアイといえば、少し前に話題になったムヒカ大統領、月1000ドルで暮らしていて、それ以外の報酬は全部寄付しているという素晴らしい指導者。ワールドカップの初代開催国、優勝国、レコバ・ラモン・ビクトリーノ。FIFA ランキングは5位です。さあ、ということでウルグアイに到着しました。コロニアル・デル・サクラメントという街です。この国旗を見るとやっぱりその国に来たっていう気分になりますね。いや、実にいいですね、この並木道。この町は元要塞があったということで、あ、これ初めて見た、あの鎖でくるくるくるってやるとこの門が上にドドーって閉まるやつです。閉まるというか上がるやつですね。その世界遺産と言われているこの町の中心らしいですが、人が全くいませんね。遺跡、古い町ですね、すごく。あ、世界遺産になるぐらいですかね。もう茶色ですわ。南米は海が綺麗なイメージがあったんですけどね、という感じでございますね。アンティグアっぽいです。1、2時間で見るところが終わります。犬が運転席にいます。グランデですが、あ、ウルグアイ料理とのことです。下にお肉が隠れてます。さあ、美味しそうですね。ウルグアイの4部リーグの試合を見に来ました。なんとタダです。いや、いいね。すごくレベルが高いですよね、アッキー。ボリビアの1部リーグより、ボリビアの見応えがあります。1部リーグより全然スピード感もあります。ソニーソニーソニー。これがウルグアイ名物チビートバーガーというものです。見てください、これアメリカのマックより激しいことになってますよ。値段が、500円ぐらいかな。あのですね、急遽発表になりますが、これ今まで人生の中で食べたハンバーガーで一番うまいっす。チビートバーガー、これえらいっすよ、本当にやばいっすよ、これアメリカのハンバーガーなんか見てないっす。ということで、モンテビデオにやってまいりました。ウルグアイの首都です。都会ですね。都会なのかな。いや、想像以上に都会でございます。見てみよう。ほらわー、すげえうまそう。メルカドでございます。わー、すげえ。いや、想像以上に都会ですね、ウルグアイ。どうでしょう、皆さん、ウルグアイにどんなイメージを持っていたでしょうか。ここはもっとなんか田舎かなと思ったんですけど、結構思ったより大きいですね、モンテビデオ。首都で余裕だけあって、といっても他の南米の都市に比べると小さいですが、
ここも十分大きくて見どころはたくさんありそうです。さあ、なんか門みたいなのがありますか？あちらに見えるのがですね、なんちゃら宮殿というちょっと有名な建物です。なんか結構すごい形をした建物ですね。これがこの町のランドマークだそうです。うん、よい。結構歩き回るのに時間がかかりそうですね、思ったより。いやいや、非常に治安も良さそうで歩きやすい街になってますね。カメラ出しても大丈夫？カメラ出しても大丈夫。これは一見普通の噴水なんですが、なぜか南京錠がめっちゃかかってます。まあこんな感じの雰囲気です。まあ、チリ、アルゼンチンとそんなに見た目上大きな違いはございません。お、このバス漫画って書いてあるな。漫画行き。タバコの絵がグロい。すげえ怖いもん、なんか。わあ、恐ろしいですね、タバコの絵が。さあ、今私はウルグアイの公園を歩いております。ちょっとこの先にあるとあるものを見に行きます。さあ、やってまいりました。ここは、第1回ワールドカップが行われた、エステディオセンテナリオです。おー、これがサッカーワールドカップの歴史の始まったところです。ちょっと中には入れないのでフットボールミュージアムに行きます。初代ワールドカップに使われたと思われるボールがあります。ウルグアイの歴代の優勝カップやら何やらが並んでおりますところに、なんと一つだけ見えるかな。国際ジュニア黒潮杯サッカー大会優勝1991年主催日本サッカー協会東海大学と書いてあります。何でしょうこれは。歴代の優勝国です。いいですね。さあ、モンテビデオの海でございます。いいですね。あれ、どうだ。おー、飛び出した。なんかいいですね、やっぱり外国の公園は。ということで、ウルグアイ終了です。以上、ウルグアイからお伝えいたしました。ウルグアイはですね、まず物価が高いです。そうだ、すごく高いです。あとね、それとですね、まあ、あの南米の小国というふうに言われて大国に翻弄されていると言われているこの部分なんですが、まあ思ったより栄えてます。まあマクドナルドもありますし、あとその他、まあアディラスショップなんかも普通にあります。そういうことです。あとですね、実はあの、まあ、知ってる方は知ってると思うんですけど、まあ、ウルグアイってサッカー大国でして、まあ、第1回ワールドカップ優勝だとか、まあ、去年の南米選手権優勝だとか、そういう功績があるんですけど、あのその辺でサッカーをしている子供たちのレベルがものすごく高くてですね、まあ、昔サッカーをやってたものとして非常に見てて面白かったです。まあ、ウルグアイはそんな感じです。3日間しかいなかったのでそんな詳しいことは分からなかったですけど、まあ、街並みもそんなにアルゼンチンと大差はないかなというような感じです。そうだ、はい。ということで、次回は、どこだ、1回ベルノスアイレスに戻って、パラグアイに行きます。以上、お疲れ様でした。お疲れ様でした。次回は12カ国目パラグアイ。まずは南米の日本、イグアス日本人居住区へ。戦後日本から移民した日系人の2世や3世がこのコミュニティに暮らしています。日本食レストランなどもあり居心地がとにかくいいです。次回、ウルグアイじゃない方、お楽しみに。